はいどうも、キャッチミーの高幸です。というわけで今日もポケモンカード開封やっていきたいと思います。ということで今回は EV ヒーローズということで、最近めちゃくちゃ EV ヒーローズばっか向いてるんですけれども、これは初日にね、家電量販店をめちゃくちゃ周りに回って買った、もしくはコンビニを回って買った。バラパックたちなんですけれども、まあ、基本的に購入制限が5パックとか3パックとかそんな感じでね、あって、バラパックを27パックね、持ってきました。で、まあ、あと3パックやってんけれども、3パックがね、どうしても見つからへんかって、しゃーなし27パックで勝負していきたいなと思っております。で、基本的には、エディオン、上新、コンビニみたいな感じだったんで、ワンチャン SR が5枚入ってる可能性があるっていう、すごいワクワクドキドキな回になっていると思います。じゃあ早速バラパック27枚開封していきたいと思うので、チョキチョキしていきたいと思います。はい、というわけで27パックのねバラパックたちを切っていくことができたので、ここからね開封していきたいと思います。まあ本当に上新、エリオン、コンビニの連合軍、言ったら家電量販店ヒーローズみたいなもんなんで、ここからね SR 以上が1枚出ればトントンに持っていけるし、2枚3枚と出てきてくれたらめちゃくちゃ大ワード。まああとはどれだけダブルレアとかトリプルレアとかこの辺を引けるかっていうのも注目やね。まずは10パック上げていきたいと思います。さあ1パック目いきましょう。はい、ヒメンカ、イーブイ、メロバー、ヌマクロ、ファッションモール、謎。いきなりね、レアが来てもらっても困るんですよ。はい、シビビール、しずくも、マンタイン、エンテ、で、フラエッテ、謎。謎言う癖やめたい。謎。はい、3パック目。はい、ヨンチョム、クチート、マリルリ、おー、シャワーズ V、ダブルレア。これは熱いね。こういうのはね、ダブルレア以上が当たった時点でね、嬉しいになるんでね。5パックしか買えてないわけだからね、一店舗で。5パックでダブルレアを1枚引けるっていうのがね、熱いんよ。はい、ミロカラス。はい、シビビール、ニャース、ゾロア、トレジャーエネルギー、母コモリ、フラベベ、ロトム、ミズゴロウ、ドリームボール、ギモウ。いやー、ちょっとやばいかもしれん。ここからまた違う量販店ヒーローズかな。エディオムヒーローズになるんかな、ここからは。さあ次、クルミル、シビシラス、ベロバー、ブラッキーブイマックス、ありがとうございます。だわ、あかんわー、めっちゃええところで噛んでるわトリプルレアやね、トリプルレア、ありがとうございます。はい、エレメンタルバッジ。さあ7パック目、スナバー、マンタイン、ヤンチャム、グングンシェイクで、シビシ、もうグングンに持ってかれたわ、シビルドン。おー、今日めっちゃ噛む。光ってる。見えてるか？見えてるか？動画越しでは見えてるか？わからへんけれども。さあ次、マリル、スナバー、しずくも、せーの、ほいおい巻くわ。まあ、なんかね、ボックスで買ってたらね、マクワさん一番のね、外れ枠って言われるけれども、バラパックで買ってて SR、いいんよ、アド。いやー、来た。SR マクワさん。ここからもうあと1個、2個、SR を引いていったらいいわけなんですよ。SR2 枚箱を自分から作っていくのが、バラパックのいいところなんでね。はい、次、ニャース、スナバー、シビシラス、ガルーラ、エレメンタルバッチ。さあ、10パック目。ゴロンダ、マリル、クルマユ、おー、ニンフィア VMAX のトリプルレア。ああ、ぐんぐんシェイク。さあ次が11パック目。はい、鬼しずくも、フラベベ、マリル、ラグラージ、トリジャーエネルギー。まあ、もうね、4枚出てるんで、30パックやったら、もうあと、もう VMAX 出えへんからな、普通やったら。もう VMAX も SR も出えへんねんで。な、ここから出したらもう、勝ちよ。はい、ベロバー、クルマユ、スナバー、母コモリ、ドリームボール。はい、運が収束してきてる。さあ、13パック目。ゾロは、ニャース、イエスさん、ギモー、エレメントルバッジ。やばい。さあ、14パック目。はい、クチート、クルミル、ゾロは、リボンバッジ、カイロース。前半戦やっぱ良すぎた？ピカチュウ、マンタイン、イエスさん、カイロス、エレメンタルバッジ。はい、次、シビビール、マグカルゴ、ヤンチャム、あ、サンダース V、ありがとう。はい、で、ガルーラと。はい、次、ビリリダマ、シズクモ、マリル、月と太陽のバッジ、ギモ。
いやあと2枚くらい出てきてくれるやろ。ていうかトリプルレア、SR、この辺が出てきてくれたらめちゃくちゃ熱ないか。はい、イエスさん、クルマユ、マグマック、マクワ、シビルドン、シビビール、マグカルゴ、ヤンチャム、シロデスナ、ハハコモリ。やばい。超後半戦やばい。超前半戦に全振りした。さあ次、水ゴロウ、ゴロンダ、ドーブル、リーフィア V、オッケーで、白ですな。あと1枚。あと1枚、V が出たら、とりあえず、箱向いたことになる。はい、次。砂場、マンタユン、ヤンチャム、オッケー、ショワーズ。で、グングンシェイク、グングン。あとね、1、2、3、4、5、6?6 パック残って、こんだけ出てるんですよ。こっからは、アドゾーン。ここから、ダブルレア、トリプルレアが来たら、もうお得なんですよ。はい、ドーブル、マグカルゴ、ロトム、ゾロワーク、フラエッテ。まあまあまあ、そんな簡単にはね、来てくれないよね。はい、次。イーブイ、クルミル、マンタユン、スノーリーフバッジ、ペルシアン。いやー、やっぱり収束するのか、ここで終わるんか。ダブルレア5枚箱みたいなノリになってくれてもいいんやで。マグカルゴ、キンバス、イーブイ、あー、ドリームボール。で、カイロス。あと3パック、あと3パック。はい、ドーブル、水五郎、フラベベ、ファッションモール、沼黒。さあ、あと2パック。頼む、頼む。そろそろ頼む。そろそろ頼む。はい。車ユー、シビシラス、ニャース、オーブラッキー V! これで5枚箱です。はい、トレジャーエネルギー。さあ、ラスト1パック。ヒンバス、ビリリダマ、イーブイ、ライチュー。で、フラエッテ。はい、ということで、まあ、今回ね、いろんな家電量販店とかコンビニでゲットしてきた27パック剥いていったんですけれども、結果的に V が5枚と VMAX 2枚で SR のマクワさんが1枚ということで、ほぼほぼ箱を剥いたっていう感じになったんかな。で、箱やったらね、 V は基本的には4枚しか出てこないっていうのがあるんで、プラスで1枚多く V が入ってる箱をゲットできたっていう感じにはなったんじゃないかなと思います。まあ今回はね、 SR 以上がマクワさんということで、 EV ヒーローズのね、本場って言ったらいいかな、 EVs たちが出てきてはくれなかったものの、きっちりとダブルレアとトリプルレア5枚と2枚引けたのは良かったんじゃないかなと思います。じゃあ今回はこれくらいで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。